どうも皆さん、エルザレトと申します。今回は着る武器と塗る武器を数値で勝手に決めてみたです。この着る武器とか塗り武器って基準を調べてみると意外と曖昧で、これっていう決まりがないんだよね。なので今回は数値データをもとに勝手に分けてみました。もちろん武器連動によって大きく変わる要素なんですが、数値上はどうなのかという点で見ていきたいと思います。早速ですが、今回はこんな感じです。分けるにあたっての条件について、武器仕事で細かく分けてみた。着る武器候補まとめ、塗り武器候補まとめ。今回は条件によって大きく内容が変わるかと思います。なのでウィキから数値のデータをもとに実際にズレがないかチェックした上で検証していきます。それでは早速いきましょう。それでは条件を決めていきましょう。今回はこんな感じの条件で進めたいと思います。塗りの基準は370ポイント以上とする。キルの基準は 0.350 秒以内とする。インクの条件は1インクタンク分の相談数で計算する。一角武器については基本キル武器とする。両方兼ね備えた場合は両運用可能とする。当てはまらない際は自由運用枠とする。この条件をもとに塗りとキルを分けていきたいと思います。それと今回はメインのみの純粋な性能としたいので、スペシャルとサブは考慮しません。大きく塗りポイントの変動が起きるからです。またあくまで理論値のお話になるので、インク飛沫はまんべんなくばらまくことができるという想定です。個人の考えなので必ずしも正解ではありません。それでは見ていきましょう。それでは武器仕事に見ていきたいと思います。見る際はキルタイム、あと塗りポイントですね、こちらの2つを見て、総合的に条件に合えばキル、フリーであったりを分けていきたいと思います。ではまずシューター、コツガロン。こちらはキル塗りです。ゴールドマーカー、キル塗り。スプラッシュシューター、キル塗り。プロガロン、キル。若葉シューター、キル塗り。シャープマーカー、キル塗り。Nザップ、キル塗りとなってます。まあ、こちらも条件を満たしてるとか早いです。いずれにしても条件を満たしてるっていうのが一つですね。やはりシューターはオールラウンダーというだけあって、ほとんどがキル塗りになってると思います。では、続いて見てみましょう。残りのシューターは、プロモデラー、キル塗り。プライムシューター、キル。ジェットスイーパーはその他。L3 リールガンもその他。H3 リールガンもキル。ボトルガイザー、単発打ちは、キル。ボトルガイザー、連射は、塗り。となります。L3 リールガンがその他というのがなかなかびっくりした点かなと思います。キルタイムが基本ないんですよね。疑似確認してるから強いっていうのもあるんですが、そもそも1タンクの塗り自体も低くなってます。まあ、ただ358という数字なので、まあ、ギリギリ塗りが弱いっていうだけになります。基準値を下回っただけになりますので、そこまで気にするほどではないかなと思います。で、一番面白かったのはボトルガイザーですね。反射、連射、こちら2つとも切り分けることでキルと塗り両立ができるということなので、まあ、使い勝手は良さそうな武器かなと思います。では続いて筆部門です。パブロは塗り、北斎はその他となります。思ったよりもキルがそこまで速くないということですね。まあ、条件からしてみるとちょっとオーバーしてるぐらいなので、まあ、そこまで差は感じないところですが、筆の両方を見た時に塗りの差があるったところとなります。パブロの方が単発塗りポイントが 10.3 と高めなのもいいところですね。続いてはマニューバーです。今回マニューバーに関しては立ち打ちのみで測定をしています。では行きましょう。スパッタリー、キル塗り。スプラマニューバー、キル塗り。クワッドホッパー、キル塗り。リアルスイーパーはキル。ケルビンもキルとなります。基本的にキルに関しては二丁拳銃ということもあり、スピードが速いです。しかもこれ立ち打ちでこの速度なんでね。ただし塗りの性能もそれなりに高いので、まあオールラウンダーな位置づけというところです。ただその中でもデュアルスイーパーケルビンに関してはキルが特化されているというところになります。続いてスピナーです。スプラスピナーはキル。ヒューゲルシュライバーはキル。
ノーチュラスも切る、パレルスピナーも切る、ハイドラントも切るとなります。スピナーに関してはちょっと塗りのイメージも強かったんですが、やっぱりチャージの回数ですね、まずどうしてもインク量的に引っかかるというところがありまして、まあ、伸びなかったという点になります。ただしどの武器もキルタイムがめちゃくちゃ早いので、意外と攻撃に転じた時が強いのかなというところです。まあ、無理に近づくのは難しいというところですね。続いてブラスターです。ノマブラスターは切る、ホットブラスターも切る、ロングブラスターも切る、クラッシュブラスター、ラピッドブラスター、ラピッドブラスターエリートに関してはその他となります。まあ、ブラスター自体は一角なので、切るにしてます。ただしクラブラ、ラピッド、エリートに関しては一角ができないので、このあたり考慮してもその他の分類になるかなと。ちなみに直当てのキル可能なブラスターとかなってるんですが、あの直当てで測定すると距離によってキルタイムがもろに変わってきますので、今回は爆風でのキル確定時間を考慮しています。続いてはローラーです。カーボンローラーは切る、ダイナモローラーも切る、スプラローラーも切る、バリアブルローラーも切るとなります。いずれにしても塗りは達成できなかったというところです。意外と一番高かったのは1タンクあたりの塗りポイント300のカーボンローラーとなってます。まあ、手数が多かったというところですね。縦振り横振りでもあまり差がないというのも魅力的です。ダイナモローラーに関してはちょっと条件が変わります。データがちゃんとなかったっていうところもあるんですが、今回はスペシャル180が溜まるまでの振り回数と飛沫の数を参考にして出してます。必ずこのぴったりの数字ではないんですが、だいたい似たような数字になってくるかなと思います。まあ、縦振りであれば6回で180のスペが発動可能で、縦振りだと7回というところです。ちなみに縦と横でインク飛沫がどれくらい飛ぶかという数が大きく違いますので、このあたりも面白いところですね。続いてシェルターです。スパイガジェット、パラシェルターはその他、キャンピングシェルターのみ切るとなっています。キャンピングシェルターに関しては距離によって一角が狙えますので、まあ、そこは切るタイムなしとして切るべきという判断にしています。ただ傘に関してはどうしても塗りが弱いところもありますので、サポート役とかね、あの時間稼ぎっていうのがやっぱ強い武器なのかなと思います。続いてはスロッシャー、一線、バケスロ、スクリュースロッシャー X に関してはその他となります。オーバーフロッシャーのみキルです。ただしオーバーフロッシャーに関してはワントリガーですね、で計算をしてます。なのでワントリガーで単発ポイントが 14.6 度で、全て12回放てるということになってます。ただバケツ拡散して打つっていうのが印象的に強いので、それなりに塗り強いのかなと思ってたんですけど、そもそもの打てる回数が少ないということもあり、1タンク塗りポイントっていうところで見るとどれも回転率が悪めとなってます。まあ、ただバケツに関しては攻撃に特化したところもあるので、この辺り使い手でガッツリ変わってきそうですが、フルタイムで見るとまた大きく変わってくるかもですね。続いてはチャージャーです。スクイックリン、スプラチャージャー、ヒッター 4K、ソイチューバーに関してはキルとキル塗りとなります。14式、こちらに関してはその他。ただしチャージャーは一角がほとんどだったのでキルべきとなってますが、ソイチューバー、スクイックリンに関しては塗りというところに特化しても悪くはないかなと思います。また塗りに関してはノーチャージのみの計算としてます。装填数も変わってきますし、まあ、ノーチャージで塗るよなっていうね、連射して塗るよなっていうのもありましたので、フルチャージはカウントされてません。ノーチャージのみで計算していきます。ということでこれにて武器分けは終了となります。まあ、あくまで今回条件付きで数値を出したものなので、ああそれキル塗りなんだとなるかと思いますが、あくまで数値上っていうのだけ覚えておいてください。では続いて切るべき候補のまとめといきましょう。切るべき候補なんですが、まあゴツガロン、ボールドマーカー、スプラシューター、黒ガロン、若葉、シャープ、ザップ、プロモデラ、プライム、ディール、ボトル、スパッタリ、マニューバー、ポッパー、デュアルスイーパー、ケルビン、スプラスピナー、フーゲル、ノーチラス、バレルスピナー、ハイドラント。続いてノアブラスター、ホットブラスター、ロングブラスター、カーボンローラー、スプラローラー、
ダイナモローラー、バリアブルローラー、キャンピングシェルター、オーバーフロッシャー、スクイックリーン、スプラチャージャー、イッター 4K、ソイチューバーとなってます。意外とキル特化、まあ、特化というとちょっとあれですけど、キル候補ですね。キル武器候補となると、まあ、このあたりが数値上は並べられるというところになります。続いては塗り武器候補です。ゴツガロン、ボールドマーカー、スプラシューター、若葉シューター、シャープマーカー、Nザップ、プロモデラ、ボトルガイザー、パブロ、パッタリ、スプラマニューバー、フワットホッパー、スクイックリン、ソイチューバーとなります。まあ、塗り武器候補まで見てなんですけど、チャージャーに関しては、スクイックリンは何度かなくわかるんですけど、ソイチューバーとかに関しては、ちょっとね、理論値だけで考えてもなかなか納得しづらい。まあまあ、納得しづらいかなっていうところなんですが、特に塗り武器見てもらいたいんですけど、ほとんどがキルと塗り、両方兼ね備えたものが多くなってます。若葉でさえ早かったんで、ザップとか石と同じぐらいなんですよね。まあこうやって数値だけ見ると考え方が変わるんじゃないかなと思います。こうやって見ると、シューター、マニューバー、優秀ですね。ということで、今回の結果を見ていかがでしたでしょうか。射程を抜いて純粋に武器のポテンシャルだけ見てみると、思ったよりも分けられて面白かったではないでしょうか。もちろん実戦では様々な条件が混ざりますので、今回紹介した情報が全てではありません。ですが、数値として見るとより性能を引き出すための情報として整理できるはずです。今後はメンタルの維持、実戦の大事さなど内容にも触れていくので、気になる方はチャンネル登録をお願いします。その他にリクエストなどありましたらコメントいただけると参考になります。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。